健闘を祈る。戻るんだ。偵察情報が必要だ。戻るんだ。敵を発見した。発煙装置始動。全艦目標に攻撃を集中せよ。煙幕展開完了。敵駆逐艦発見。敵艦に攻撃を集中せよ。敵の潜水艦を発見。敵巡洋艦発見。発煙装置始動。煙幕展開完了。敵巡洋艦発見。敵の潜水艦を確認した。敵戦艦を発見。敵艦に攻撃を集中せよ。
右舷から魚雷接近。敵駆逐発煙装置始動。援護が必要だ。煙幕展開完了。敵軍が優勢になりました。前方から魚雷接近。発煙装置始動。右舷から魚雷接近。前方に魚雷確認。なんてこと。前方に魚雷確認。煙幕展開完了。対応完了しました。